皆さんどうもこんにちは、ダイダラです。スプラトゥーン3ヒーローモード、今日も続きからやりましょうか。ね、かっこいいな、カメラモードめっちゃいいな。はい、ということで現在ね、ここなんだっけ、なんか上の世界から落ちてきたんだよね、俺たち。で、今日はね、そんな落ちてきたここの世界で、当たり目指令を探しつつっていう感じですね。指令がどっか行っちゃったんだよ。え、びっくりした。思い出す、何これ。クレーターでの出来事を思い出す。やめておく。何思い出すって、ちょっとこれ過去のムービー見るやつかな。これ。なんだろう。え、当たり目指令のことを思い出す感じ。そういうこと、思い出すって。指令元気してたねえ。じゃあ、こっちの世界に帰ってこれるよってことか。なんか、もう、たわしになっちゃった、また。出て戻るの、あっちの世界に。あ、これ、オルタナへ戻るで帰れるわ。あ、そうだそうだ。地下の世界ってね、オルタナって世界なんですよ。ね、上の世界を思い出せば、今みたいに1、2、3、4の4つのステージを、今までのヒーローモードみたいなステージを遊ぶことができるって感じかな。なんだここ。空港みたいなところ。なんか、不思議な感じなんだよな、全部。世界が変わっちゃったよな、マジで。塩辛キャンプ。ここは塩辛ズのいるところ。ね。で、ここだ。ちょ、話しかけるか。お、ガードが硬い。ガード硬くない。ガード硬くない。ハリー。いろんなデータ取ってみたけど、地上と全然違うじゃん。そこら中に書いてある文字、読めそうにないんだよね。文字が読めない。悩み事がある。適当でよかったら聞くよ。何でも話そう。壁に空の映像か。オクタリアの基地と似てる。3号、1号がやらさかさないからたまに見といてね。ねえ、フリートークは俺ちゃんの担当しよう。地下なのに日差しが強いとは、これいかに。カフェより飲もうかなーって。表情が可愛い。あ、しばらく休むって事務所に行ったっけ。アイドルだからね、本業は。ここ寒くないよね。あったかい服を下ろしたのに。寒くないんだ、ここって。どういうことやろうか。さて、指令。あれ、未知の場所には気をつけて進むのだと言ってる。今回のゲームはタコワサ将軍の仕業なのだろうかと言っている。ね。これ、ワンの主人公か。よく考えたら。ニューカラソビ指令。あ、ねえ、見渡せ。めっちゃチュートリアルやん。押してダメなら引いてみよう。天井の接続と言ってる。右見て左見て、もう一回右見るんだ。ねえ、交通安全ですね。まあ、基本的なことを教えてくれるっていう感じでしょうかね。さあ、フリートーク担当、あおりちゃん。2号って数字いっぱい見ては頭痛くならないんだっけ。たくさん打ったりとすると出るなんとかのゲージ、強化ポイントのゲージが。ねえ、こじゃけちゃんと3号でどこでやったの。どこだろうね、バンカラの、なんか荒れ地のとこ。最近、ソロ活動が多かったからチームでいられるの嬉しいんだ。スプラトゥーン2だったらソロだったもんね、ほとんど。出発、元気だ。他に話したいことあったのに忘れちゃったよ、かわいい。2号って数字いっぱい見ても全く、これ同じ話になっちゃった。いっぱい塗るとなんか出てきてたよね、さっき。ほら、出た。あ、塗れば塗るほど強化ゲージのポイントが溜まっていくんだ、これ。へえ、じゃあこういう、なんでもないところも塗りながら進んで、遊ぶのがいいのかもしれないね。ほら、めちゃめちゃゲージ溜まっていく。でもまあ、基本はストーリー進めながら塗ればいいのかな。よし、じゃあちょっと行ってみるか、サクッと。まずは最初。ぬ。これは見るやつ。ドゥーンと、奥まで。ほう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 。なるほどね。よし。でもまあ、ここから行こうか。ん？これなんだ？壁塗れないか。これ文字読めないって言ってたよね。わからん。1692。数字は分かったけど。さあ、気をつけてね、3号行ってきましょう。オルダナという楽園へようこそ。行ってきます。オルダナの色。初ステージ攻略。ドキドキする。どうなんだろう、これ。スプラトゥーン3。なんか、表現変わってるもんな、ちょっと。わーお！なんか聞こえない？あれを起動。システムチェック OK。で、認証デバイス正常。生体スキャンスタート。データベース該当なし。新規登録シーケンス。ガゴガガゴガガ。何が始まってんの？私はイルカ。オルタナ市民プログラムのナビゲーター。イルカちゃん？何？なんか喋ったよ！オルタナへようこそ。初めに、参加者の情報を入力してください。システムっぽいね。話聞いてみよう。ピロリン。名前の入力受け付けました。ありがとうございます。3号様。
あ、3個で登録されちゃった。本プログラムでは、オルダダ各地のミッションによって、あなたの知力と体力測定します。ミッションクリアすると、優れた市民として認定され、イクラが支給されます。初回のみ、で支給されるイクラが大盛りとなります。ふるってご参加ください。へえ、イクラだ。やったぜ。おじいちゃん探すのに役立ちそうね。なんでイクラもらえんだよ。なんか半額シール貼ってない、右と左。なお、多くのミッションをクリア すればするほど、機密資料であるオルダナログへのアクセス制限が解除される。オルダナログでは無許可での公開が禁止されている。情報の取り扱いにご注意ください。オッケー。それっぽいメニューあったね、確かに。さて、外のケバインコを何とかするためにイクラを集めよう。なんか登録されたみたいだし、ここは任せたよ、サンゴ。それでは足元の装置を起動します。武器を選んでください。武器？ねえ。ヒーロー装備。もうこれしかないでしょ。ドゥーン。あちらのゲートをくぐるとミッション開始です。ミッションは無料でチャレンジできますが、ミッションによってはチャレンジにいくらが必要です。いくらはゲートにじゃ支払いくださいませ。登録シーケンス完了。活動データと収集及び分析を開始。グッドラック。終わったみたい。やっていこうか。チュートリアル？これが。いや、もうやったけどな、チュートリアル。ねえ。で、行こうか。無料でスタート。始まります。ドーン。さあ、行こう。いろいろ使ってゴールしようって、そのままですね。よし、じゃあ行こうか。ライドレールは乗ったって乗れる。あ、そうだ、これだね。乗れるやつ。太いレール。ジャンプできるからね。ジャンプー！よし、いくらゲッター。じゃあ、どんどん行こうぜ。さて、前方に3つのドアと、ね、鍵3つを、いろいろ教えてくれるね。嬉しいね。仕掛けいっぱいやんね。ね。うわ、なんかさ、あれだわ、スペシャルのゲージの溜まりが遅いわ、前より。やっぱあれね、うわわわわわわ。前はさ、あれだわ、ヒーロー装備って言って装備強かったから、ね、強くなってたわけよ、多分俺自身が。はい、ドゥイーンとこうやって飛び移れる。いい感じ。さ、いろんな仕掛けある！今までのフェスとかであった仕掛けとか、そういうの見ることができる。あ、缶詰だ。何これ。で、ぐー、はしゃー！あ、ウルショだこれ。ウルショ。えい。ウルショでドーン。ウルショいいわ、マジ。やるね、サンゴ。さあ、チェックポイント。さあ、1個目の鍵ゲット。まあ、こうやってちょっとずつ攻略していく感じか、今回は。次、こっち行ってみるか。ほい。ジャンプを押しっぱなしで大ジャンプ。さあ、缶詰？わあ、これ、いくら詰め合わせた。嬉しい。25個入り。敵のスプリンクラーがある。こじゃけん行ってこい。困ったらこじゃけんにやってもらったらいい。ね、おいー。こじゃけんがナイス壊し。金網は、ああ、落ちちゃった。あー、危ねえ。おいー。待って。ちゃんと救済もあったわ、これ。ちょ。帰れない、助けて。帰れないよ、ここ。なんかいる。インククリーナーだよ。インク吸い取ってくるやつよっていう。めんどくさいやつね。え、もしかしたらここで無限稼ぎできるのかもしれない。スプリンクラー使った。何これ。ガラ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 。あったなぁ。スプラトゥーン2でやっぱ出てきたね。フェスの仕掛けをね、がいっぱい出てる感じだと思う。ここのステージ。面白い。スプラトゥーン、初めての人でも見たことが、ねえ、初めてのギミックがいっぱいあるかもしれんけど、結構おもろいからな。一回ればわかるよね、大体でも。こういうギミックって。さて、強化ゲージは全然たまんねえな。さあ、最後1個だね、あと1個。鍵は。よし。面白いな、これ。どうすんだ？こじゃけ。はい。こじゃけ届けへん。ちょうどよ。ほい。こじゃけくんなら届く。よしよしよし、こじゃけ。やってもた！ライドかと思ってた、今。いやー！やり直しー！2個目ゲット、何事もなく2個目ゲットしたことになった。オッケー。これってもう乗って、行ってたことになって、大丈夫かな。よし。ほい。さてさて、じゃあ次こっち。もう、俺は悲しいよ。さあ、こじゃけで、ポン。さあ、行こうか。ちゃんとね、タコ状態になっていこう。ここ怪しい。はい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 、いいもんゲット。怪しいところ、ちゃんとチェックしよう。ね。わあ！そんなバカだ。プロペラが。帰っておいて、そろそろ。ね、一生ズカポカしてたな、今。よし。さあ、走るぜ、俺。
あ、鍵見える。風を感じるね。よーし。さあ、最後の鍵獲得。やったぜ。さあ、一回やられるとというか、違うな、あっちが反対側に。なんか、あるんだけど、出てたんだ。ねえ。ああいうアイテムは、こちゃけでポン。やってもらおう。オーケー。いや、ミステリーファイルみたいなのないのかな。いや、項目であったから絶対どっかにあると思うんだけど、今見つけられなかったね。今回。ないね、今回も。よっしゃ、鍵使って開けようか。オープン。1個目のドアオープン。はい、次。はい、2個目のドアオープン。はい、次、最後。はい、3個目のドアオープン。さあ、ライトして。セイ！え、これ何これ？ドーン！なんか刺さった。え？あ、終わり！ミッションクリア。うん、オルタナという楽園へようこそ。やったぜ。なんだこのステージは。すっげえギミック満載だったな、今回。もう盛りだくさんじゃん。一面でこんなペースでやって大丈夫？今後出てくるからこれ覚えといてってことかな、多分。それにしてはむずいな。あ、オリちゃんどうしたの？イエイ。さあ、たくさんのイクラゲット。800あるよ。どうしたの？今日も元気に出発！あ、かわいい。黄色くしてあげる。メニュー。アーカイブ。あ、オルタナログ解放された？逃げ延びた人類。解析中。解析中。何もわからない。で、アーカイブ。人類は逃げ延びた？地下へ。これ何なんだろうね。何もわからないですけど、解析してくれてるらしいので、いずれ解析分かったら、にしときましょうか。え、で、待って、よく見たら、ここのステージさ、インク塗ったところがさ、インク塗ったままになってんだよね。わかる？これって詰まるところ、強化ゲージがあるから、塗ったところはもう一生黄色いままだよっていうことなのかもしれない。ねえ。だからもう、塗るんだったらさっさと全部塗っといてもいいかもっていう感じだとは思うけど。まあ、とりあえず行くか。えい。いくら不足やね。いや、足りてないの、そこ。ちょっと待って、じゃあ、こっち行こうか。はい。600個結構使うな、ほんと。さあ、たくさんの。うわう。強化ポイントプラス1。あ、なんかある。ゲットだぜ。ネジだ。なんだこれ。ミステリーファイル？こんなとこにあんの？ 3 番。話題の。コントン、きらめきタウンへカモン。生きて歩こう、バンカラ通り。特集、バンカラの歩き方。ね、54ページです。バンカラ地方。左のメモなんだろう、わかんないや。左のメモは高いよっていうやつ。ねえ。で、これ雑誌のページですよね。バンカラ地方。武吉の写真が写ってたりとかする。まだ、バンカラ地方のこの町、バンカラ街、全然歩いてないからわかんねえけど、俺。ねえ。ちょっと、ヒーローモードクリアしたらまた続きやっていこう。強化ポイントプラス1。またもらえたけど、強化ポイント。意外とくれるな。ここ何面だろう。ちょっと、どっちも壊しておくか、ここ。さあ、行ってみようか。え、これ2面とかっていう概念ないのかな。ちょっと待ってな。マップ見てみようか。ねえ、オルタナという学園ようこそ。塩辛キャンプ。ここは、小鳥が行こう、なんとか。こっちが先っぽいから、こっちから行こうか。よし、それでは行こうか。焦らず対処してゴールしましょう。行ってきます。レッツゴー。やべ、武器ここからいろんな使えるタイプだ。俺苦手なんだよな、傘とかさ、スピナー系。はい、クリア報酬900。え、クイックボムだ。バレルスピナーです。バレルスピナーにしようかな、じゃあ今回は。ね、デュルルルルってやつ、デュルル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 ルっていくやつ、楽しい。さあ、無料で行きます。行きましょう。レッツゴー。さあ、焦らず対処してゴールしましょう。タコポットが1台いる。ね。ほら、足取られていくぜ。大丈夫、スピナー、射程あるから。ルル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 ル。いっぱい濡れるし、めっちゃいいね、これ。あれ、みんな爆発していくぞ。じゃあな、みんな。はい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 。どうしたんだ、おめえら、全部吹き飛べ。さあ、全部の敵をやっつけながらゆっくり進みましょう、今回は。よし。強化ポイントってさ、どうやって使うんだっけ？さっきのところか。あ、ここでは使えないんだ。後で使ってみようか、また。おっと、防御力アップ。で、これも壊しとこうか。射程あるので。む！鍵！発見！でも、こっからじゃ届かんねーっていう。どうしたらいいですか、鍵は。やばい、めっちゃ濡れる。あ、こっちに道ある。
安全確認、ルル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 、全部飛ばしました。気持ちいいです。じゃあここもよし、前方確認。これマップをいっぱい見てルートというか覚えていきましょうってことだからね、このステージ。やばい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 、まあ、溶けちゃうけど、あぶねえ、死ぬかと思ったわ。でもシューターと違ってむずい。なんかでかいやついる。なんだこいつ、あぶねえ、怖え。今の若葉じゃきつかったかもな今の。さあぐるっと一周回ってきました。はいはいはい、さあ鍵ゲット。よし、どうまで行っちゃおう。あ、ここに繋がってたんだね。よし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 、出た、いくら感がある。いや、ありがとうございます。うるーと、よし、さあまずは一面終わりだ。いい感じだったね。いや今の敵怖い。敵がどんどん増えてくるのおもろいな、さすがに。いいね。さあここら辺もしっかり塗りながら行こう。うぅ、敵さん怖い。いいよ、こちらもないね。よし、まだ上にもいる。射程長いんすよこの武器。ズルなんすよね射程の長さ。そこに危険な香り。マジ大丈夫。アーマーアーマー嬉しい。いや食いぼしていいのに俺。食いぼ、食いぼでよくね、食いぼで、食いぼでよくね、食いぼでよくね。あ、やべ、よし。食いぼでよくね、はい、食いぼでよくね。食いぼつえー、マジで。さあ周りに何もないか確認してから、ドアが開いたよー。また出てきたあいつ、やばい、危ねえマジで。今倒せてないから経験値っていうかいくらをもらえなかった感じだね。かなピッピだわ。打ち続けたらよかった、根性出してね。よーし、そうか、今の敵をちゃんとやっつけてたらここもさ全部ぶっ壊れて楽ちん出たのかもしんないね。え、悲しいしですね。あ、もう終わり、ここの面上から敵が降ってきたのか、ここね。おい、さあ今回はゴールだで、ね、お疲れー。いやーなんだかんだ言ってあっさりしてたけど面白かったな、ここのステージも。よし、というわけでミッションクリア。かっこいいポーズしてる小鳥が集う憩いの場をあなたに。なんとかゴールできました。スピナーか、苦手な武器とかも今後出てくるんだろうからね、ちょっとね頑張っていきたいね。で、サブ、ついにサブウェポンもね、小鮭じゃないのもついに解放されてるから、そこもおもろいよな。イエイ。わー、これ全武器で一応クリアしていかなきゃいけないんだろうな多分これで。そうするとなんか武器解放とかそういうのがまた今後出たりとかっていう感じかな。まあいずれかなそこは。でちょっと待って、赤いものまたなんか進んだね。え、ディディディン、特に何も変わってなくね。ねえ、びっくりマークついてたけど、まだ解析中。あ、ちょ、1行目出てる。技術の発展は人類を繁栄に導いただけでなく全世界を巻き込む争いをもたらした。戦争があったんかな昔このイカの世界で。ねえ、怖いわ。さあ、ヒーロー装備ちょっと強化していきましょうか。腰上げの耐久力アップ、スペシャル増加量アップ。ちょ、欲しい、スペシャル。あれ？あ、違う、これ、あれが、ナンタリウム、ナンタラリウムってやつがいるのか。ねえ、この強化するのに。なんてこった、この、強化値だけでは、結局のところ、できないってことなんだね。そんなバカな。ちょっとここ塗るか、少し。とりあえず、その、スキルポイントのゲージあるじゃん。あれマックスにしときたいよねってことで、今、クソ丁寧に言ってます。めっちゃ綺麗に言ってます。あそこちょっと隙間あるの気になる。めっちゃ綺麗にざっくり塗ってます。さあ、ゲージあとちょっとで満タンだね。あと少し、あと少し、あと1ゲージ。おー。これでもほんとゲーム一回やめてリセットしたら、全部塗りリセットされてる気もするんだけど。どうなんだろうな、結局のところ。ドキドキするぜ。あーっと、あー、強化ポイントやっぱもらえるだけか。やっぱこのゲージ。小鮭ちゃんなんか見つけたみたい。え？その隅っこ。え？何？こんなとこ？わっ！隠しアイテムだ！やったー！カードバッグゲットー！小鮭ってもしかしてこういうなんでもないところからなんか見つけるってことあるから、あるんだ。ちょ、今の隅っこのみんな覚えといて、これ。これ。ちゃんとやっぱマップ隅々まで歩いて遊びに行くべきですね、皆さん。小鮭を連れて、こういったステージでは。まあ、どこが見たかっていうね、道、印っていうことで軽く塗るぐらいで本当はいいと思うわ。これ。うん、この辺は見たかなっていう証で。よし。じゃあ皆さん、じゃあ今回ここまでにしましょうか。いやー、ヒーローモード、
今回はおもろそうな感じで最高ですね。高いとこまで来た。さあまだまだね、この世界の冒険、オルタナの冒険は終わらないと思いますので、引き続き頑張っていきましょうか。それではチャンネル登録した方、チャンネル登録、高評価よろしく。また次回も見てくれよ。おつぽよ、バイバイ。